佐藤です。今日ももちろんもらえるものってあるんですよね。あります。こちらです。これですか。はい。はい。じゃあいきます。せーの、よいしょ。お。マグカップとお皿とスプーンがついてるんだけど、色のイメージが黄色なんで、いいとこ行きましたね。いいところ行きました。はい。黄色の食べ物。ババン。ヒントはババン。普通はフライパンで、これなんて読むんですか。弾けますよ。フライパンで弾けますよねっていうことは、ポップコーンをこの容器で作れちゃう。ピンポーン。おお、すげえ。電子レンジで OK です。やってみましょう。やってみましょう。はい。じゃあ電子レンジカモン。使うものはバターとポップコーン、はい、こちらのものを使うということで、はい、20秒から30秒。そうするとこんな感じでバター溶けました。いい感じですね。はい、はい、このスプーンを使ってポップコーンをすり切り1杯、これをカップの中に入れます。よいしょ。いつの塩なんだよっていうぐらいいいんじゃないのかなと。で、端っこに置いてくださいっていう感じになりますね。はい、よいしょ。これで2分回します。はい、うわ、楽しみだ。これは弾けてる弾けてる。できてるできてる。はい、できました。うわ、すげえいい香りがしてる。いきますよ。せーの、よいしょ。おお、すげえ。おお、これすげえ。おお、ポップコーンですよ。ポップコーンできてる。しかも美味しい。嘘。出来たて美味しいですよ。ほら、食べてみます。美味しい。うまい。すごい。これはこれいいっすね。これはいい。火を使ってないから危なくないし、子供さんでもね、おやつを作りたいと思って作れますよ。これはいいや。ただ止まんないですよ。フライパンなくてもできたよ、ポップコーン。うまい。